じゃあノスクラルシーとの対戦かな。おっさん探して倒そう。あー、くそあれキャンセルしちゃった。上あ、上か。やり合う予定があったね。やっちまった。カボスさんのいる場所分かった。あー、くそね、カボスさんみたいな人が歩いてた。あ、どういうこと？それ俺じゃねえ、俺じゃねえ。マジか。俺もう死んでるし。お坊さんみたいな人ってどういうこと？あれ多分見た目変わってないと思う。あー、だいぶつらし。厳しいな、これ。疲れてる人間は。マップ覚えてないからな。ああ、そうですね。覚えなきゃダメだよ。こうしゃがめないのか。特にあそこ分かりにくい。うわー、バレてる。しめじっていう人うまいな。あいつにバレなきゃいける。あ、くそなんで木部屋のところぶち抜けなかったのかわからん。ああ、そっちのしめじが正体なのか。あ、ほんとだ。これはきついわ。あ、これ。センサーある人だ、絶対。センサーでバレてるはずなのにカットし。やべ。で、これ蘇生。うわ来るわけねえよな。
ノースクラルジーと全然合わねえんだけど。あれっきりっすね。潜り込めないっすね。地方区ってあー、めんどくさいな、そのスナイパー。いや、いた。やった。うわ。やべやべやべ。そろそろ弾がないんですが。あった。入るな、あそこ。スナイパー3人ぐらいいる、あそこ。バレてたか。これ上か。ああ、くそ。あ、JKL だ。ジャパンナイフラバーズ。ああ。アンチ猛戦でいこう。うわっ、逃げれんかった。弾がなくなるわ、これ。待って、何人来んのここ。うわっ、
あ、間違えた。やっとリスポン変わった。うわそう今弾がありません。弾マーロが珍しいっていう。ああもう撃たれるまあ全然落ちてないですよね。援護を使う人いないっすからね、あんまチですよ。ああ、まあ確かに。弾使い切る前になってるし、いけんじゃねこれ。死ぬって言われるね。うん。センサーアシスト入ってる。あくそ方の1位が頑張ってるわ。ボスさん倒したいな。やばいやばいやばい。あれ今1対1かそうなるともうたまねえわ。ああしまったまたこっち来た。あ見えねえっつうのあ小南っていうのもうまいね。あうそあやりきれん。あくそうわやべあれ絶対にカボスさんだ。絶対カボスさんだ。死ね。ああやばかったくっそだって F2000 っぽい音がしたもん。ああ、そういうことっすか。なんでわかったんだろうと思った。そんな聞き分けができるのがすげえな。 F2000 の音がわかるの。なんか高レートの銃撃ってる兵士がいて、うん。でカボスさんのやばいって声とともになんか
バレバレじゃねえかよ。隠れて回復しようとしたから。T4 やった。やっぱ2対1だったね。どこいた？やべやべやべ。皆さん取り返さないと。まあね、今1対2だからね。なんとか勝ち越しはしたいけど。あら。ああ、終わっちゃった。どっち勝ったんですか？トランプのエースのエンブレムに殺されたと思ったら殺すんじゃなかった。あこっちのね、1位のハムイズハムってやつのエースだった。あ。あなんで当たらんのや。いい死ぬ。トップリスポーン。ああ、終わった。まあ、チーム的には勝ったんだな。うん、お疲れっす。お願いします。